にこっちかな。怖いな。これじゃないの。これなのかな。これ全部取るのかな。取れない。おお、なるほど。これはここでよかったのかな。ここだけなかったんだな。何しよう。これは前って意味か。きっとそういうことだろうな。